福島ラーメン組獅子奮陣隊の初イベントにお集まりいただきましてありがとうございます。ありがとうございます。今回三大地鶏を、ふんだんに使った、福島鶏白湯を、私たち5店舗で作り上げました。濃厚な地鶏の旨味、香りを十分に楽しんでいってください。よろしくお願いします。基本的にここにこういう鶏系は私好きなので、美味しいですね。やっぱり1000円って高いなって思ったんですけど、その価値は十分あると思います。もともと横のつながりがあった若手 の, あのアクティブに動けるラーメン屋の店主同士が、今だからこそあの集まって、切磋琢磨しで新しいご当地ラーメンを作る。でそれでいて食べて顧客を喜ばせて笑顔にさせるようなイベントとかをできればなと思って、企画提案して皆様があの乗ってくれて、で団体が福島ラーメン組が立ち上がりました。特徴は一言で言うと、福島の三大地鶏、会津地鶏、川端シャモ、伊達鶏、この3つの地鶏を使った濃厚でかつ香りが豊かな、福島鶏白湯、鶏白湯っていうのが、鶏丸鶏を長時間煮立って、まあ、要は豚の、まあ、豚骨ラーメンの鶏バージョンのような濃厚なクリーミーの、ラーメンをが特徴なんですけど、それを福島だからこそ今までなんでなかったのかなっていうのを前々から思ってまして、今だからこそ安心安全なものをきちんと検査してから県産のものを PR していこうと思って作り上げました。福島、ラーメン組獅子奮陣隊は、福島で生きる人で福島で食べる人みんなが笑顔になって幸せになれるように一つ一つ取り組みを真剣にこだわって作って区民が、一致団結して、美味しいものを作るっていうことがやっぱり一番の決意ではありますね。で一つ一つの階段を上り詰めてきながら、しっかりしたものを作り上げてこれから福島鶏白湯を広めて、で中通り浜通り会津でも食べれるように、告知をいろいろ広めてきたらなって思ってます。